あと、ああ、そっか、ジャニーズのね。これ、ジャニーズの件ちょっと話しますか。僕、先々週のワイドナショーでも話してるんですけども、また明日ワイドナショーだな。またジャニーズの件話すだろうね。こんだけニュースになってるから。僕でも2週間前にワイドナショーに出て、その保証をする会社と新しい会社に分けてやった方がいいっていう話をしたんですよね。そしたら、本当そのようになってるんで、まあ僕が提言したからそうなったわけじゃなくて、まあ誰が考えてもそうなるわなっていうところだと思いますよ、ここは。それだって社名にやっぱね、犯罪者の、しかも、相当なその性加害の中の歴史で、まあ、人類の歴史の中でも、名前が残るほどの性犯罪、性加害だと思うので、その方のやっぱ名前をつけるっていうのはやっぱ、だから、僕は、その社名変更するべきだと思ったし、その保証をしっかりとする意味でも、保証の会社としてジャニーズを残せばいいんじゃないのって思ってたんですよ。そしたら、ジャニーズという、そのジャニー喜多川氏が作った会社が、まあ、ジャニー喜多川氏が一番悪いわけだから、加害者なわけでね。で、それを報じなかったメディアのこととかは、今ちょっと置いといてください。メディアは悪いと思うし、メディアはメディアできちんと検証しないといけないと思うんですよ。なんでそれが報じることができなかったのかって。僕はNHK とか TBS かなは見たんですけど、他の局はその検証をしている番組、僕も全部、さらえてないのでわかんないですけど、少なくとも NHK のクローズアップ現代は自分たちがなぜこんな性加害があって、しかも裁判で、性加害があったっていうふうに認定されてるのに、なんでここまで報じることができなかったのかっていうことをちゃんと検証している番組、クローズアップ現代はすごい、見てて、身につまされるというか、でも、これをやんないとダメだよねと思ったよね、テレビ局は。どこのメディアも。だってやってきてないんだもん。報じてないんだから。それプラス、俺もそうですよ。俺も噂とかじゃなくて、でも、固有名の噂か。だって証拠がないからね。証拠が、俺がもう確実な証拠を持ってたら、動いてたかもしんない。動いてなかったかもしんない。でも確実な証拠があったら、わかんない。それはその時になんないと。だけど、固有名の噂だね。でも本当にそんなことはありそうだけど、そんなことを、俺が、他事務所の人間がしゃしゃって、性加害があるんでしょう。この事務所おかしいじゃないかって、とてもじゃないけど、20代、30代の俺はそれはできなかったよね。だって、それよりも、そのジャニーズ事務所の性加害を暴くために俺芸能界に入ってるわけじゃないから。俺は俺で自分の夢を叶えるために、下関彦島っていうちっちゃい島から東京に出てきて、なんとかのし上がってやるぞと思ってやってきている人間が、途中でその噂を、しかも固有名の噂聞いたからって、いやいやいや、芸能界腐っとるな。俺がこの手で芸能界変えてやるわ。まずはジャニーズ事務所からだ。えいえいえいって言って、これが真実なんだろう。こんな悪いことしてるんだろうって、その、よほどの証拠を持ってないとそこまでいけないよね。証拠を持ってたとしても、俺完全な部外者だからね。ここはね、なかなか言葉にしづらいんだけど、俺はやっぱ部外者だわ。どう考えても。同じ番組を、今までジャニーズ事務所のタレントの方と何度も共演してきてるけど、固有名の噂を聞いたぐらいで、俺はやっぱり、今でも行かないと思うよ。でもそういった意味では、ガーシーは確かに脅迫して、常習的な脅迫をしてたのかもしれないけど、今回のこの
BBC が報じる前に、ジャニーズ事務所の性加害の風穴を開けたのって、俺は東さんだと思ってますよ。ただ、悪いこともしてるのでね。ただ、カウアンさんとお話をしたのは、ガーシーが BBC よりも先ですから。だからまあ、悪いことはしたんだけど、だけど、今、世の中でこんだけ話題になっているジャニーズ事務所の問題に切り込んだのも僕はガーシーだと思ってます。手法が良かったかどうかは、ちょっと置いといて。ただ悪いことしたんだったら悪いことした分はやっぱ償わないといけないので、そこに関しては東さんも言ってる通り一生かけて反省するし、償うしって 言ってますからね。って僕は思います。で、今回のその、東山さんが新社長になって、会社がだから二つできるってことですよね。新しい会社。で、ここにタレントさんがみんな移籍してってことでしょ。で、ジャニーズ事務所っていう、その昔からある会社の方は、きちんと被害者の方に寄り添い、補償していく会社にするっていう。まあ、これはまあ、そうするべきだなと思うけど、まあ僕はそう言ってたんだね、2週間前から。まあ、保証とか、寄り添うとか、心のケアをするってことが、まずはね、本当大事なことで。で、会社は新しくできることがやっぱいいと思うけど、またね、ここで気になるのが、東山さんって、ジュリーさんに、社長やってくんないかってお願いされて、自分の芸能人生、夢を諦めてとおっしゃってましたけど、あの時会見で。自分の夢を諦めて新社長になったわけでしょ？で、僕はここにも、そのジュリーさんって人が、どういう思いで自分のとこの大切なタレントに、いや、今もうしんどい、こういうことになっちゃってるから、社長やってくんないかとお願いしたのかわからないけど、俺ここもやっぱね、解せないんですよ。全然タレント守ってないじゃん、社長なのに、と思って。で、今回、その新しい会社の方には、また別に社長を立てて、東山さんは、この保証をするジャニーズ事務所の方の社長になる。ってことは、東山さんってもうずっとこっから先の人生、自分の芸能生活を諦めて、ずっと保証だけをする会社の社長になるってことじゃないですか。で、この保証についてはものすごい人数がいるし、どのぐらいの保証額になるかもわからない今の状況の中で、こっち側の社長をやらせるってまた、まあ、これはわかんない。推測なので。東山さんがそれを望んだのか、ここもジュリーさんがお願いしてそうなったのか。これはわからん。どっちなんだろうね。俺はやっぱ自分の人生は自分重視で生きたいので、その事務所の前の社長がやらかしたことの尻拭いをするために自分の人生は使いたくないなって思うんですけど、でも、東山さんは、そういう覚悟の中、新しい会社の社長をやられるってことなんでしょうね。ただ、前の記者会見の時に、ここまでの発信ができていれば、僕言ったんですけど、ワイドナショーでも。いや、この記者会見やるんだったら、ここまでのことを、その社名変更するとか、保証をする会社はこうだっていうことを打ち出さないと、後手後手になるじゃないですか。その、世の中が、いや、社名変更しろよ、おかしいじゃないかっていう声に、負けて社名変更することと、自らが決断して社名変更することの意味合いって、全然、こう、危機管理能力として全然違うじゃない。
私たちがずっと大切にしてきた社名。だけど、この社名に犯罪者の名前が入ってるから、もう今後は使うことをやめます。で、ここまで応援してくれてたファンの方、いろんな思いがあるでしょうけども、この決断についてきてください。で、現段階で、このジャニーズっていう名前が入ったグループもいるから、ここに関しても、新たに名前をつける。そして、その活動をきちんとサポートしていきます。なので、今まで通り、事務所ではなく、各タレント、各グループのことは、今まで通りの応援をよろしくお願いしますって、あの会見で言うべきだって俺は思っていたんです。で、結果、時間が経って、またこうやって、後手後手になって、世間の圧力に負けてとか、スポンサーさんが降りるから、社名を変更するかって言うと、ネガティブな社名変更になっちゃうから、だから僕はあの時に、社名変更するべきだっていうと、部外者ですよ。部外者なんだけど、僕が思ってたのはそういうことです。だから、もう後手後手にやっぱなっちゃってるんで、だ危機管理能力のスペシャリストみたいな人が入ってないのかなと思うんですよ。で、今、またその税金、相続税を払うことができないっていうか、まあ、ジュリーさんが取締役で残ってるっていうことで、あと何年か取締役をやると、なんかその会社にきちんとお金が相続できるけど、途中でその何年未満で会社を辞めちゃうと、その会社に相続ができない。なんかその相続税の仕組みもちょっとよくわかんないけど、そのこともいずれ絶対暴かれるんだから、今私が取締役で残ってる理由はこうですって、やっぱ正直に言うしかないのよ。で、この税金を、相続税を払うこのお金は、その保証に充てるためにどうしても必要なので、だから私は今こうやって残ってるんですって言わないと、もういろんなことがやっぱりこう、あ、この会社じゃ対応できないじゃんとか、この会社と契約することってリスキーじゃんって、やっぱスポンサーさんが思ったんだと思うよ。で、スポンサーさんにいろいろと言う人いるじゃない。なんで応援してくれないんだ、タレント関係ないとかって言うけど、いやいや、関係あるのよ。このタレントさんはその事務所に所属している以上関係なしではないよ。だから切り離すしかなかったんだから。って私は思います。だから新事務所っていう体制が必要だったし、新名称が必要だったんだと思うんですよ。で、名前だけ変えればいいわけじゃないですよ。被害者の方がいるんで、被害者の方にしっかりと向き合う会社。これからの今までやってきたタレントさん、ジャニーズ事務所にいるタレントさんをどうやってこれから先守っていくか、そうやって育てていくか。喋りすぎました。まあ、僕は、自分の事務所じゃないので、そんなに熱くなる必要もないんですけど、でもやっぱ、好きなグループがたくさんいたし、エンターテイナーが本当に揃ってるじゃないですか。まあ、それこそ僕はもう、スマップから好きだったし、中居君がね、僕は好きだったんですけど、スマップっていうグループが、本当に、こう、アイドルの枠を超えて、いろんな活動をしてっていうのを、同世代として見てて、で、嵐のね、仲の良さとか、それこそ、うちの娘も応援しているキンプリのパフォーマンスの凄さとか、関ジャニ∞の、個性豊かなメンバーが集まって、みんなが全員クリエイターじゃんみたいな、クリエイター集団が、まあ一つにまとまってる時には、関ジャニ∞っていう力を持って、個々にでやってもものすごい個性的なパフォーマンスをする人とか、でも魅力的な人がいっぱいいるじゃないですか。で、それを一人のジャニー喜多川氏の犯罪によってここまで苦しめられる、メンバーのみんな、タレントのみんなが苦しめられるってことがあっちゃいけないから、僕は新社名が必要だったし、新会社が必要だってことです。これだって、
アーシーチャンネル、まだ、アーシーチャンネルの時だったと思いますけど、言ってます。時をだってね、今、こう、ちょっとジャニーズ事務所からは、こう、離れてますけど、でもまあ、ジャニーズ事務所とね、関係もあって、で、あそこの、TOKIO のメンバーも、僕は世代が一緒なので、今株式会社 TOKIO ってやってんのにもすごい、まあ、僕は株式会社ロンドンブーツっていうのをやってるんですけど、思いがね、その会社やるのってやっぱ大変だから、でも事務所と、自分たちがやりたいことをこの年齢になっていろいろと折り合いつけるためにメンバーの思いとかっていうのを考えて、あの距離の取り方をしている TOKIO っていうグループも俺は素敵だなと思うし、まあ、それ以外にも僕の知らないグループがたくさん所属しているグループで、それを応援してくれてる人がたくさんいて、ファンクラブの収益だけで550億とかあるわけでしょ？その中の一人です、うちの娘は。ファンクラブに入ってるんで。キンプリの。うちの娘が6歳にしても、あの人かっこいい、面白い、優しい、踊ってる姿がいいとかってなんか魅力的なことを伝えてくれるから、うちの娘は応援したくなるわけで、そういった一人一人のことをちゃんと本当事務所の人が寄り添っているのかって言われたら、僕はなんか、今のこの対応は、後手後手になってるから、早いとこ会社作ってほしいし、まあその会社が10月にできるんですかね。10月2日ね。に会見する。まあそこで、どのぐらいのことを発表するのか、1回目の会見が僕はもう大失敗だと思ってる人間なので、被害者の方、所属タレントの方、ここ両方がきちんと前に進めるような記者会見にしてほしいなと思いますね。で、この提言をしてる人俺いると思うんですよ、周りに。俺が思いつくぐらいのことなんで。いるでしょ、危機管理能力。思った人が会社にいるんだけど、それが通せないっていう状況なのかなと思っちゃうんだよね。すいません。いくつか、ちょっと熱く喋ってて、スパチャを見逃しています。あ、喉飴、マヌカハニーっていうのが入っているのが喉に良いですよ。マヌカハニー、喉飴にスパチャどうぞ。ありがとう、スミカさん。ケイタロウさん。ジャニーズ事務所の社長、東山氏にパワハラ疑惑があります。東山氏は第二のジャニー喜多川氏になりますか？ここはちょっとわかんないですね。そういう噂はね、今、あるけど、それが果たして本当なのかどうかは僕はその知る術がないですよ。僕はジャニーズ事務所にいて、同じ合宿所にいて、こんなことを知ってますとかって、いう情報を自分が持ってたら言えるけど、持ってないからね。ジャニーズ事務所の合宿所があったビルの前で、歩行者天国の時に、ロンドンブーツはネタをやってましたよ、路上で。で、なんかあそこに女の子がたくさん待ってるな、みたいな。出待ちの女の子がたくさんいましたよ。それが1998年とかかな。7年とかかな。野口さん、ありがとうございます。お水ボックス酸素入りお水第2お使いください。ありがとうございます。 まあこれは、まあ、次のね、記者会見をまたしっかりと見届けたいなと思います。